この扇の間はですね、天井に約60面、欄間の障子の方、襖の引き手、食台などだったりがあります。扇は西洋画でおめでたいもの、おめでたい宴席作りがぴったしなんですね。ここは青江の間と申しまして、縦具に貝をつける螺鈿を行うのはどこでもあるんですが、壁に螺鈿、これはもう日本で墨屋しかございません。そしてこの貝の形ですが、おめでたいもの、花火式小物、尻尾つなぎ物、おめでたい宴席を作るためにおめでたい模様で螺鈿を行っております。この座敷は新選組の刀傷が残っております。右の柱には中央部に一つ、それから左が二つ傷をつけられて、かなり深い傷でございます。でここまで切り込んだらですね、刀の刃がこぼれっていうよりも折れたんじゃないかと思います。この一角が島原のカブレンジでございまして、青柳踊り、カブ音楽の練習の場所として使っておりまして、年1回のその発表会もこちらでしたということでございます。